はい。米ぬか酵素39に 700g 入れます。はい。最後ですね、これを一番上にかぶせて。堆肥もう一個残ってるよ。木くずがまだ残ってます。入れてなかったっけ？いや、入れた。入れたよね。入れた。最後にもう一回木くず入れたらね。ときますね。最後にもう一回、米ぬかを入れます。